今回はバンカー編ということでサロンに3人のサンドウェッジを持ってきました、はい、そうですね、はいはい、ジョーさんこれサンドウェッジって誰が発明したか知ってます？え、もともとあったんですか？発明？発明、まあ、サンドウェッジってもともとあったんじゃないですか？あのそうだから、まあ、ちょっとこれ3種類持ってきたんですけど、はい、まあ、サキちゃんのもそうですよね。これ大概こう S って書いてあるんですよ、はい、まあ、サンドの S、うんうん、でまあ、サンドの S だからこうバンカーの砂の中から脱出するためのクラブという目的に、まあ、に沿って作られたクラブなんですけど、まあ、ジーン・サラゼンというその有名なプレイヤーがやっぱりこうバンカー苦手で宿泊してて、でこのやっぱり普通に打つクリーンに打つクラブよりもバンカーの中でこう脱出しやすいような設計を、まあ、ちょっとこう飛行機の尾翼から想像してというかひらめいてで設計して作ったのがこのサンドウェッジと言われてるんですけども、だから本当にこう S って書いてあるクラブっていうのは、まあ、ある意味バンカーから専用で出すクラブっていうぐらいのクラブなんです。でも多分今ご覧になってる皆さんは今の時代やっぱりサンドウェッジっていうのは、まあ、ジョーさんもそうですけどアプローチによく使いますよね今、はいはい、ラフから使ったり花道から使ったり、まあ、いろんな状況に合わせて使うようになってきてしまったわけです。逆に言えばウェッジの打ち方も考えるじゃないですか。考えます。スピンかけようかとか、ね、でそういう時にも例えばサンドウェッジというかそれ一本でちょっとスピンかけようかなとか球高く上げようかなとか、はい、ラフだからちょっと転がして足使おうかなとか思うじゃないですか、はい、だから、まあ、これ僕のサンドウェッジですけど今は S って書いてないでこういうふうにロフトの数字だけの表示になってきてる傾向があるわけです、はい、だバンカーだけで使うっていう意味合いがなくなってきたから、だからそういうふうに表示されているクラブはまずそういう、こう多様性があるからこそ自分の技術を持っている幅がないと使いづらいぞって思った方がいいです。あ、逆に使いづらいと思った方がいいですね。逆にだって、ね、例えば僕のウェッジの使うその技術の選択肢の幅と例えばジョーさん、サキちゃんそれぞれ違うわけじゃないですか。キャパが違うわけじゃないですか。僕はもう七色の打ち方を持ってるからこういうウェッジを使えるけれども、サキちゃんはシンプルに1種類か2種類の打ち方しか分かんないし、バンカーはそれこそ、ね、確実に出す打ち方1種類しか分かってないとしたらこういうクラブは宝の持ち腐れというか逆に難しいですよ。道具にもて遊ばれてるってことですか？そうそうそう、なんかこう自転車で言えば上り坂なのにギアを軽くしないで重くして一生懸命使おうと思ってたりっていう、逆に使おうと思って難しくなっちゃってるっていう場合もあるので、だからそのあたりも含めて言うと非常にやっぱり今回のバンカーっていうのはテーマとしてはまあ皆さんが考えてるほど甘くはないというか、もっともっと奥が深いっていう、興味深いね。だからよりこのクラブ一本をの構造だったり、はい、こう打ったらどういくっていうのを知らなきゃ使えないってことですよね。そうですね。でその例えばバンカーの砂の質だとか、ちょっと湿ってる日とか乾いてる日とか、あとはそのピンまでの距離ですよね。それによってもあなんかアマチュアの人ってバンカー入ったら計算サンドってオートマティックに言うじゃないですか、うん、でもやっぱりそのシチュエーションをちゃんと自分なりに把握してそれに合わせて、まあ、例えば僕のようなこういうふうにロフト表示だけで書いてあるようなクラブの種類を持っているプレイヤーは近くてピンが、ね、距離が短いとかスピンを多くかけたいっていう場合はこういう数字の多い58とか使えばいいし、バンカーでも距離を出したい場合は例えばこの数字が少ないロフトが少ない52とか49とかそういうものでバンカーをやった方がむしろ優しい場合もあるというところなので、まあ、そういう、こうクラブ選びの、まあ、妙っていうのも、まあ、今回のそのバンカーショットいわゆるクリーンに打たないエクスプロージョンショットですね。エクスプロージョンってこう爆発させるショットっていう意味なんだけど、そういうところでいろいろこう使い分けの解説もしていきたいと思うんですね。